皆さんこんにちは、戸田勝之です。こちらの動画はですね、僕はダゾンさんから J リーグ推進会という、要はJリーグをもっとこう広めていこう、新しいファンも獲得していこうっていう、組織の中の、一員に、任命していただいているんですが、今回再開した J1 の第2節の、ベストゴールとベストセーブを5つ選ばせてもらいました。そちらはもうダゾーンの YouTube チャンネルとおそらく Twitter の方でも出てると思うんですが、この動画はそのベストゴールの中から改めて3つ選ばせてもらいまして、簡単なんですけども、僕がその解説をさせてもらったという動画を皆さんに紹介させていただきます。せっかく映像を使わせてもらえるという立場にいますので、その YouTube のチャンネルか、Twitter で見ていただいても一緒なんですけども、改めてスロー再生が入ったりとか、その中に解説が入ってますんで、時間も短いですし、もしよかったら、見てもらえると、得点の素晴らしさ、駆け引き、技術的な部分も、そんなにたくさんじゃないですけども、簡単に作ってみましたので、よければ、ぜひ、見てみてください。よろしくお願いします。で、3つの中の、動画、選んだ映像、順番に説明しますと、1つ目、大阪ダービー、ガンバ大阪対、セレッソ大阪、セレッソ大阪のマラー選手のボールね、折り返したボールを清武が、落としてあげて走り込んだマラー氏が出だしで打ったシュート。これが1つ目。そして2つ目が、ヴィッセル神戸対、サンフレッチェ広島、広島の2点目ですかね、浅野選手のゴール、守りのコーナーからのカウンター、そこからのゴールですね。これが2つ目。3つ目が、川崎フロンターレ対、鹿島アントラーズ、こちらの川崎フロンターレの2点目、右サイド展開して、家永からの、クロスフィールドの45メーターぐらいありますかね、矢のようなボールが逆サイド飛んできまして、長谷川がコントロールして左足。この3つのゴールを今からもうドドドと続けてご紹介して終わりますね。で、せっかくなので、現地のコメンタリーの言葉もそのまま載せた動画から入って、もう一回スロー再生になったところから僕が解説をすると、そういう感じで今回は簡単ですけども、紹介させていただきますので、3つだけ、3つだけの、得点場面となりますが、こんな感じでまた今後やってもいいかなと、思っているところもありますので、ぜひ見ていただいてコメントを、もらえたらと思います。それではここから3つ得点シーンをご覧ください。ここは片山使いますか。ロングではありません。徳良、松田、浮き球のパス、片山折り返し、走り込んで清武、丸橋強烈、0対2、丸橋の強烈。それではスローを使いながら解説しようと思います。白枠が徳良ですね。ボールサイド深い位置に動きながら相手を引きつけていると。で、そこで片山から空いたスペースに入ってきた奥野にスローインが投げられてますが、これセレッソは一度サイドで起点を作っています。で、幅を取る選手に対して片山が内側から飛び出すんですが、ガンバはボールサイドの藤原と、近いところの3バック三浦、この距離が空いてますと。なおかつ三浦が自分のポジション3バックのセンターに戻りましたんで、片山がフリーになりました。で、深い位置を取った片山からゴール横に走ったデサバトにクロスがというところを、ガンバの守備者は考えたので、下がりますけども、そこにマイナスにクロスが入ったところで清武キープして丸足左足、この形のゴールになってます。横からの映像です。デサバトを見ていただくとゴール横走ってますので、どうしてもガンバの守備者は影響を受けて下がりました。そこに対してボールが清武に入りますけども、清武も自分で最初はシュートを打とうと考えたと思うんですが、コントロール少しずれたところで判断を変えて、走り込んだ丸足に非常に丁寧なボールを流してあげていると思います。
丸橋もキックに自信のある選手ですが、丁寧にボールにミートすることを心がけて、力が抜けているからこそボールに体重が乗ってますし、まあこれだけのボールが隅に飛んでますので、さすがの東口も取れないという素晴らしいゴールだと思います。敵を引き寄せながらかわしたいイニエスタですが、かわしていきます。2人目かわして西、前を向いている、シュートを打つか、シュートか、ホイッスルはなりません。いや、サイドのイニエスタの時間の作り方というか、前の持ち方というのは非常に独特ですよね。そうですね、ハイネルの足が出てくるのを、まあ、最後まで待っていたような状況でしたけど、はい、森島からドーグラス・ビエイラ、山口蛍がつきます。レアンドロ・ペレイラ前を向いている、振り抜きません。青山から川辺、スルーパス、シュートだ、浅野が決めました。 J1 初ゴールを神戸相手に叩き込んだ浅野。いやー、こちらもスローを使いながら解説しようと思います。守備のコーナーからのカウンターですね。フリーでボールを持った森島から背後に走るドーグラス・ビエラまで。深い位置でボールをキープするんですが、ここに対応するのは山口、それから近くにはサンペール、戻りながらの大崎、神戸は3人守備者がいますので、できればここでボールを、まあ、取るか、後ろに下げさせたかったですね。ドーグラス・ビエラ、リーチの長さを生かして時間を作りつつ、押し上げてくる味方にしっかりボールをつなぎます。でここに来たのがレアンドロ・ペレーラで、彼がボールを持ったところに古橋が対応してるんですけども、サポートに来た青山から素早くカーブにボールが出ますので、神戸からすると人がいないところにボールを運ばれる形になりました。でカーブがボールを持った時に体の向きで見ると、外側の選手もしくは内側のスルーボールは渡辺が寄せてきてますので、本来だったら通らないだろうという形に見えるんですけども、ノールックのボールがバツのパスコースの方に通って浅野がゴールを決めてます。ここから横からの映像をもう一度見てみようと思います。素早くサポートに入った青山、まあ、彼のツータッチのプレーも川辺に時間を与えましたので大きかったと思います。で守備ラインを見ながらオフサイドにかからないようにポジションを修正している浅野、それからボールの持ち方で外側に展開するように見せた川辺、そこからのスルーボール、まあ、駆け引きもしっかりできた中で、素晴らしい連携からのシュートだということがわかると思います。キーパーも冷静に見た上で肩越しを抜いてますね。今度は後ろからの映像になります。川辺のコントロール、体の向きからすると右に展開しそうなんですが、渡辺の股間をスルーボールは抜けて浅野まで到達しているのがよくわかると思います。まあ、通常は通らないパスコースなんですが、この狭い足の間を抜くという素晴らしいスルーボールも手伝っての浅野の J1 初ゴールになっています。ね、今のゴールマッシュは非常に良かったんじゃないですかね。アントラともどっかではめたいですけどね。どうしてもシステム上ミスマッチするところがありますので、まあ、そこを意識したのか、今日はファンガラーノを少し中に置いて、まあ、ワントップトップ下であればハマるかなと思ったんですけれども、なかなかね、うん、攻撃の良いところは出てこないですもんね。入れ替わって長谷川、2対0追加点フロンターレ。いや、家長のパスが素晴らしかったですね。まずもう大外まで見えて、こちらも再びスロー再生使いながら話をしようと思います。田中碧にマークついているのが7番のアラーノなんですが、ここと入れ替わりで大島が2センターバックの間に入ってプレッシングを回避していると。でジェジューから外の山根に出た時にスペースに走る家長、そこから高い位置を取る脇坂、まあ、このアクションで実は縦と内が2つパスコースできているよと、まあ、ここも見逃せない攻撃のポイントだと思ったので補足させていただきますと、相手のアプローチを見てドリブルで前進する山根、まあ、自分の特徴をしっかり発揮してます。で時間ができた瞬間に家長左足を一閃しますが、45メーターぐらいのボールが逆サイドの長谷川まで到達すると、まあ、内田がジャンプしたのでブラインドになった可能性もあるんですけども、一つ目のコントロールを理想的な場所に置いて、
まあ、すぐさま左足を振ってるんですが、まあ、ボディバランスもしくは左足をしっかり抜いた中での右足のコントロールで、ついたところからスムーズな足のさばき、もしくは最後のボールに対しての集中力、ここは本当にレベルの高い、プレーが続いたなと。左足をしっかり抜いて着地した右足がもうすぐ次に向かっているというところも含めて、技術的に非常に難しいプレーだと思いますし、まあ、45メーターの家長からのクロスも含めて、まあ、これは本当に技術力の高い川崎フロンターレならではの、まあ、らしい、ゴールだと言っていいんじゃないかと、思ったので、これを3つ目に取り上げました。コントロールから素早く右足が立ち足入ってますけども、内田もあと1本ところまでは寄せられているんですが、という素晴らしいフィニッシュのご紹介になります。まあ、私事ですが、僕は明日ですね、再開した J1 リーグの第3節は玉川クラシコ FC 東京対川崎フロンターレの試合を解説担当しますので、まあ、両チームのサポーターの皆さん、スタジアムに足を運べないという、まあ、物足りなさはあると思うんですけども、まあ、皆さんの、気持ちと声援は、必ず選手に届きますし、まあ、その中で素晴らしい試合を行うと思いますので、責任を持って現地からその試合の、模様はお伝えするということを最後にお伝えさせていただいて、この動画を終わろうと思います。それでは皆さん、また今後とも J リーグの方も、そして J リーグ推進委員会の一員として僕も取り組みを続けていきますので、引き続きよろしくお願いします。